皆さんこんにちは。9月5日土曜日、豊島情報スクエアです。この番組は火曜日と水曜日を除く毎日11時から生放送でお送りする豊島区の広報番組です。豊島区役所本庁舎1階の豊島テレビエコミューゼタウンスタジオからお送りしています。なお再放送はご覧の時間帯に放送いたします。まずは新型コロナに関する区からのお知らせです。豊島区では区内の医療機関や福祉事業者の支援を目的としたコロナに負けるな豊島医療福祉支援寄付金を募集しています。実施内容はご覧の通りです。詳しくは区のホームページをご覧ください。豊島区では商店街、警察署、行政が連携して池袋繁華街全体で感染拡大防止対策を進め、安全安心な街池袋を PR します。およそ1万枚の池袋繁華街感染防止ポスターを池袋周辺の飲食店や百貨店、小売店、宿泊施設などに掲示していただくほか、707つの宣言への登録をお願いし、官民一体となって繁華街のコロナ感染防止対策を行っています。詳しくは区のホームページをご覧ください。以上お知らせでした。では本日の番組内容です。さあ今回はコロナに負けるな豊島フードサポートプロジェクトについてお伝えします。では本日のゲストです。 NPO 法人豊島子どもワクワクネットワーク代表の栗林千恵子さんにお越しいただきました。栗林さん、本日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。では早速ですけれども、はい、この豊島子どもワクワクネットワーク、どのような団体なんでしょうか。はい、私たちは豊島区内に池袋本町プレイパークという遊び場と、あと無料学習支援や子ども食堂など子どもたちのさまざまな居場所を作って、そこで子どもと地域の子どもとこう大人がですね、こう知ってる関係になり、おせっかいをし、地域の子どもたちみんな、みんなで地域で見守って、支えていこうという、団体です。はい、まあ、そういった思いの中で、ね、活動されているという中で、はい、今回はこの豊島フードサポートプロジェクトのご紹介なんですけれども、はい、これはどんなプロジェクトなんですか。はい、これはですね、子どもたちの食、子どもはやっぱりご飯をしっかり食べて、成長していきますので、その食を支えていこうという取り組みです。はい、2年前から、はい、特に一人親家庭とか、そういうご家庭の夏休み、冬休み、春休み、つまり給食がない、時に、はい、やはりお母さんがこう食事も用意して、給食がないがために食材も結構食材費もかかってしまうというようなことを聞きまして、2年前から、はい、そういう時期に食材を提供する、はい、それもフードロスで、企業さんが、まあ、賞味期限がまだ十分あるのに廃棄してしまう食材を、いただいて、それをお届けするというかマッチングするという取り組みを、していたんですけれども、まあ、その延長で今度、コロナで3月から休校になってしまい、そうですね、ずっと給食がないというところを、何か私たちで地域でおせっかいできることがないかということで、スタートしたのがこの食の支援です。そういった、ね、はい、プロジェクトということなんですけど、今回、ね、コロナという大変な状況の中で、はい、アンケート調査をまずは行ったそうですね。はい、はい、まあ、2月最後にですね、安倍総理がもう学校休校って聞きまして、もう私もびっくりしました。そうですよね。で、まあ、その中で、何ができるんだろう、とにかく子どもたちが心配という思いで、今までつながっている一人親さんの家庭とかに、まあ、メールでつながっているところにアンケートを取ったんですね。はい、で、この学校休校に対してどんな不安がありますかということで、アンケートを取ったところ、当然まだ勉強が遅れてしまうんではないかとか、はい、あと、まあ、体力的に子どもが体を動かす機会がなくなってしまうんじゃないかとか、はい、あとお母さん自身も仕事が減ってしまったとか、そうですね、はい、経済的な心配だったり、あとやはり仕事に行く間
子どもたちに毎日お弁当を作んなくてはいけない、それがとても不安だとか、食費がかさんでしまうんじゃないかとか、アンケートでいろんなあの声を聞きまして、まあ、その中で私たちがまずできることは何かって考えた時に、やはり食材をお届けする、でそうすることによって見守ったり、地域には応援する、こういうおせっかいな人がいるから何か困った時にはいつでも言ってねっていうメッセージを届け続けられるんじゃないかということで、3月の頭にアンケートを取りまして、3月の15、16にもうすでにあの用意をしてお渡しするってことを、すごいスピーディーですけれども、そうですね、実際このプロジェクトを動き出してこう具体的にはどんな感じでこうどのように進めていかれたんですか？そうですね、あの食材をお渡ししたいっていう気持ちもあるんですけれども、コロナで今までのようにこう、それまでコロナの前はまあ子ども食堂とか無料学習支援をやっている、広い会場に皆さんこう取りに来ていただいて、そこでまあ人の交流も生み出したりとかですね、あの取りに来るだけではなくお手伝いをしてもらって役割を生み出したりとか、そういうあのメリットがあったんですけども、何せこう密になれない、そうですね、屋内で人が集まれないっていうところで、豊島区の地図を広げまして、あのどこの地域に住んでいても そんなにこう移動なく外で取りに来れる場所、外で取りに来るお渡しできる場所をということで、あの地図を見ながらですね、あの知ってるところにご連絡して、神社の境内をお借りしたりとかですね、あの教会の駐車場をお借りしたりとかですね、そこのこう場所の確保をまずしました。いろんな取り組みがあったんですね、多くの方のこうご参加と協力もやはり多かったんですか？はい、私だけではこういう支援団体だけではなく、もうみんな多分あの時は学校が休校になって子どもたちどうなるんだろうっていう思いがみんなお持ちでしたので、そうですよね、そういうことだったら協力するよということで、皆さん快く場所を提供してくださったり、教育委員会にもちょっとご連絡をして、こういうことをやることをちょっと伝えたいんですということで、あの相談したところ、休校の中でも登校日があるので、その時にチラシをお配りできるように、協力していただきました。そういった、形で進められたということですけれども、でも今回は、この400を超える世帯へ向けてということだったんですけれども、これ食料品の確保大変な量ですよね。そうですね、それだけの食材がでも本当にもうかなりの量を渡してきたんですね、あとこのくらいのスーパーの袋2袋ぐらいお渡しできたんですけど、言い返せばそれだけ、企業さんとかあの賞味期限がまだあるのに廃棄してしまう食材がたくさんあるということですね。なるほど、そういった問題もね、フードロスとかね、いろいろありますもんね。それは逆にあの捨ててしまうものなので、無償で私たちもあのいただいてきてお渡しできたので、捨てることを減らせて、さらに大変なところにお渡しできたので、2つの社会問題をですね、こうくっつけることによって、両方一緒に解決することができるという、こちらとしてもとてもやりがいのある、うまくマッチングね、さらにね、しているということですもんね。では その1世帯に配られた先ほどね、ビニール袋2袋分ぐらいっておっしゃってましたけれども、その食料品っていうのはどんな内容だったんですか？最初の思いがですね、やはり給食がないお昼ご飯を、カップラーメンで済ますのではなく、炊飯器に残っているご飯にレトルトのものがあれば、しっかりお腹を満たして、栄養バランスも取れるだろうということで、お米とレトルト1週間分、他にですね、給食ですと必ずデザートとか、果物が出るんですけれども、なかなかそこまで毎回果物とか買う余裕もない家庭もあると思いまして、いちごとか野菜とかそういうものも渡ししました。いちごとか野菜とかいいですね。そうですね、このいちごはですね、ちょうどコロナでいちご狩りシーズンなんですけども、そこにお客さんが来ない、
でイチゴはどんどん成長してしまうという農家さんのイチゴをですね、あの良品生活さん、あの無印良品の方が、はい、あの紹介してくださいまして、あのすごく安く、うん、あの購入して子どもたちにお渡しできたんですね。でも取りに来る子どもたちがみんなわーイチゴだってすごいこう喜んでいる、その姿に私たちもやってよかったなという思いで。当日はこう配布するときはこう実際どんな雰囲気だったんですか？あ、そうですね、まあ、コロナなので、まあ、屋外でマスクをしてなるべくこう離れた感じですけれども、うん、はい、まあ、でもそういう中でもやっぱり顔と顔を合わせることができて、子どもたちのそんな声を聞くことができるというのは本当にやってよかったなと思います、ね、その実際ねボランティアとしていろいろ多くの方が参加されてたわけじゃないですか、はいはい、その参加されたスタッフの方からはどんな反響がありましたか？あ、そうですね、また次の時も協力するというか、皆さんやはり直接そうやってね顔と顔を合わせて喜んでいる姿を見ることは、はい、まあ子どもたちにやってあげてるつもりですけれども、やはりたくさん私たちもいただいてるというか、ね、そういう空気がいいです、ね、すごい暖かい空気ができて、こういうみんなで子育てってお互いがこういただくものがあるっていう、そういう空気が街中に広がるといいなと本当に思いました。素敵ですよね、はい、さあその中でもさらにねこの食料品に添えられたものがあるということで、はい、こちらはそうですね、食材を提供するだけではなく、やはりコロナで暮らしが大変になっていたり仕事が大変になっている方がちゃんと行政に相談し、どこに相談していいかわからないっていうことも含めて、相談口もちゃんと紹介したりとかですね、まあ、学校がなくて居場所がない子どもたちが SOS を出せるためのそういう連絡先とかそういうものも、あと外国ルーツの方たちが情報取るっていうのはなかなか難しいので、そうですね、そういうものもですね、私たちの思いのお手紙と一緒に同封してお渡ししました。そういったものもね喜ばれたと思いますけれども、はい、さて今回のこのプロジェクトに関連して豊島ランチサポートプロジェクトというのも行われました、はい、こちらはどういったものなんでしょうか？はい、まあ、3月から、まあ、食料支援を始めて、やはり、4月から学校が始まると思っていた矢先に緊急事態宣言が出て、はい、さらにずっと休校になってしまったので、はい、まあ、この取り組みは継続していこうというふうに、みんなで話し合いました、はい、でまあ、そういうフードサポートをしている矢先にですね、まあ、緊急事態宣言で豊島区の飲食店もみんな営業しなくなったわけですね、はい、でそういう中で東池袋にある、炭焼き道場という、はい、焼肉屋さんのオーナーが、うん、子どもたちにお弁当を作ってそれを届けたいということを社会福祉協議会さんに相談されたんですね、はい、で社会福祉協議会さんが、私たちのところにそういう団体があるけれどもお弁当を提供してもらったら子どもたちに届けたいですかって聞かれたので、もちろんということで、あ、そうですよね、はい、それでそのお弁当を受け取って、私たちはそのもうつながりがありますので、はい、お弁当必要なっていうか取りに来てくださいっていうご案内をして、で毎回取りに来ていただいて、で豊島区の区民広場の、はい、軒先というかですね、はい、あ、区民広場で行われたんですね。そうです、そこでお渡ししました。はい、なんでこう場所は区民広場、なんか意味というか、はい、適所だったんですか？お弁当、あったかいお弁当を、お届けするということで、うん、昼間なので学校休校の子どもたちが取りに来る、ああ、そうですね、ケースも多いんですね、はい、そうすると、子どもだと自分の小学校区の中じゃないと取りに行けませんよね、うん、はい、その取りに行く行きと帰りに何か事故にあってしまったりもしてはいけないし、うん、どうやってその子どものすぐ近くに取りに来てもらえるかって考えると、うん、やはり豊島区22校学校があるんですけれども、はい、22拠点の区民広場がありまして、うん、そこがちょうどコロナで閉鎖していたんですね。そうですね、はい、ちょうど、はい、ですのでそこに人の出入りがないので、その区民広場の外、うん、
外でいいのでその敷地の一部をお借りしたいということを、はい、あの区民広場課 の課長のところに相談しまして、はい、そういったいろいろの方々の本当たくさんの協力というのを、ね、本当に感じるプロジェクトですよね、はい、ではこうした支援いろいろご紹介してきましたけれども利用するためにはどうしたらいいんでしょうか。はい、今後もですねやはりコロナで今までは全然暮らしは困らなかったんだけれども急に変わってしまう生活が変わってしまう方もいらっしゃると思いますので、はい、継続的にこの食の支援食だけでも支援することによって常にこう寄り添っているという、そういう支援をしていきたいなと思いますのでもし相談とか、はい、利用したい方がいらっしゃいましたら豊島子どもワクワクネットワークのホームページに問い合わせフォームがありますので、はい、そちらからご連絡いただくかまたはご電話でも構いませんのでもし着信があれば後ほど折り返し電話します。はい、一度ねお問い合わせをお願いいたします、はい、またねこういったいろいろな活動を、ね、ご協力ご賛同いただける企業さんや、個人の方を、ね、募っていらっしゃるということで、はい、こちらもぜひ PR していただけますか。はい、ありがとうございます。はい、もうこれまでも子どもたちのためにと言ってご寄付だったり、ボランティアのご協力をいただいていたんですけれども、こういうことを知って、もしご寄付という形で、いただけたりボランティアに来ていただいて、なるべく多くの人たちがつながって地域の子どもを地域みんなで支えるというそんな豊島区になるといいなと思ってますので関心がある方はぜひホームページの方に、から入っていただいてご寄付とかいただければありがたいです。はい、では今後 この活動の予定というのはどうなってるんでしょうか。はい、ですねこれまで食の支援をしてきて支援を受けた方たちにアンケートを取ったんですね。で提供したもので何が一番ありがたいですかって言ったらダントツお米だったんです。それをですね豊島区さんにお伝えしたところ、豊島区、子育て支援課さんでも、一人親家庭1100世帯にお米5キロをお届けするという、支援を、行政も始められて、はい、そうやってこう民からこうちゃんと現場の声を伝えてそれが制度になっていったり行政が制度行政の中で支援をしていくっていうのはとても素晴らしいことだなと思いますので、そういうところに私たちも配るところを応援したりとか、はい、あとそうでないところその行政が作った制度の狭間のところにもさらに、充実した支援を作っていければなと思ってます。今回お話を伺っていてこのフードロスとかやはり社会問題があるじゃないですか、はい、さらにそういった家庭のいろいろな支援というのが非常にマッチングするところがあったんですねと、はい、いうすごい発見があったんですけれども、はいはい、本当にスタッフの皆さんとか栗林さんご自身はどういった思いでそういった活動をされているんですか。やっぱり地域の子どもや私も子育てを豊島区でしましたので、子育て仲間の今お母さんが何か困ってるとか聞くともうほっとけないというか何かできることはないかと思うんですけども多分そういう思いを持ってる人って豊島区たくさんいて私も子育て中に多くの地域のおせっかいな先輩からですねいろいろこうあったかく見守ってもらって子育てをしたのでその恩送りをですねしていけたらなと思います。そして子どもだけではなく地域の高齢者の方も、はい、全ての人もねこう知ってる関係になれば当然ほっとけなくなりますので、そんな多世代のつながりが、はい、もっともっと展開できればと思います。いや本当このコロナ禍でね、はい、非常にね求められるのがね非常に高いプロジェクターだったりとか、はい、あとこの人と人とのつながりというのは逆に協力いろんな方の協力で非常に ね感じるようなことになりましたね。はい、今回はコロナに負けるな豊島フードサポートプロジェクトをご紹介しました。栗林さん本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。では今日はこの辺で失礼いたします。明日の豊島情報スクエアもどうぞお楽しみに。ではまた次回お会いしましょう。さようなら。ありがとうございました。